君の名は、社会現象を巻き起こした新海誠監督の名作であり、興行収入250億円を記録した大ヒット映画です。繊細なラブストーリーと美しい風景、そして切ないドラマ、そんな君の名はに奥深い神話的な要素が含まれていたことをご存知ですか？実は君の名はには複雑に絡み合う神話要素が隠されていて、一見しただけでは捉えきれない壮大なスペクタクルを描いているのです。そこで今回は超大ヒット映画君の名はの元ネタとなった神話的要素について徹底解説していきたいと思います。この動画はファンタジー大好きオタクの神龍がお送りします。1、物語の裏に謎の女神が。ミツハとタキの名前の由来とは。まず元ネタを紹介するのはヒロインである宮水ミツハ。笑顔が可愛い。ミツハは山奥での生活に飽き飽きしている高校生で、実家は宮水神社にて代々神職を営む家系です。大都会東京での華やかな生活に憧れていましたが、主人公の立花タキと人格が入れ替わることでミツハの運命は大きく動くことになります。実はミツハという名前の元ネタになった女神が存在します。それは日本神話における水の神である水葉の目の神。日本を代表する水の神で、古事記では女神イザナミから生まれたとされています。水葉の目の神の生まれ方は非常にユニークで、女神イザナミの尿から生まれたと語られているのです。女神イザナミはカグツチという火の神を産んだことが原因で死んでしまうのですが、その時あまりの苦しみから失禁した結果、水葉の目の神は誕生したと言われています。ミツハちゃんの元ネタはおしっこの神様なの？と早とちりは厳禁。君の名はには神話の水の要素が多く取り込まれているんです。実はここからが重要なんですが、この水葉の目の神はセオリツ姫という謎多き神の別名だと解釈されることがあります。このセオリツ姫は古事記や日本書紀には登場しないものの、水神にして清めの神、海の神、さらに滝の神という性格を合わせ持ち、様々な神社に祀られている神です。ここで注目したいのは滝の神の部分。そう、君の名はの主人公の名前は立花滝。主人公滝は滝神であるセオリツ姫と、ヒロインミツハは水葉の目の神と結びつけられていると考えると、同一視されることもある二柱の神に関係する二人の少年少女の人格が入れ替わるのも納得できますね。また滝という名前と二人の運命には百人一首の77番の歌との関連性もあります。背を早み岩にせかるる滝川の、割れても末に合わんとぞ思う。意味は、流れの速い川に岩があると川は二手に分かれてしまう。ただ分かれてもいずれ再び一つになるように、愛しいあの人ともいつか必ず会えるはずだ。まさに君の名はの物語とリンクした歌ですね。ちなみにこのセオリツ姫という神には謎が多く、一説にはアマテラス大神のアラミタマ、つまり神の荒々しい側面であると語られていたり、モノノベウジの祖とされるニギハヤヒノミコトとの関連性も指摘されています。 2. 宮水神社が祀る神は旗織の祖、しとりの神竹葉槌のミコト。次はヒロインミツハの実家である宮水神社。実はこの宮水神社については、君の名はの作中に登場する宮水神社と現実世界に実在する宮水神社の二通りに分けて話をする必要があります。まず作中に登場する宮水神社について、実は作中の宮水神社は祭神としてしとりの神竹葉槌の御事という神を祀っています。このやたらと舌を噛みそうな名前の神は別名アメハズチの狼とも呼ばれ、日本神話の真打ち、アマテラス大御神を天の岩戸から誘い出すために綾を織ったとされています。そのためしとりの神は旗織の祖として信仰されていて、人間に旗織を教えた神だともされています。作中でミツハが組紐を組み上げる印象的なシーンがありますが、これもしとりの神が祭神であるがゆえですね。またしとりの神は地上を平定する足原の中津国平定という説話の中でも大きな実績を残しています。その説話によると、武見和地という強力な神でも服従させられなかった星の加賀瀬尾という神をしとりの神は見事征服したと伝えられているのです。意外に武闘派。そして現実世界の宮水神社ですが、こちらは宮崎県西臼杵郡に鎮座しています。君の名はとは祭神が異なり、山の神である大山積、学問の神である天神、その他月読みの御子と八幡大明神など多くの神が住まう神社です。映画公開当時にこの宮崎県の宮水神社が元ネタになったのではと話題になりましたが、内容的には関わりは見られません。気になる方は訪ねてみてはいかがでしょうか。3、神に備わる現象の力、結びの意味とは。次に紹介するのは、作中でミツハの祖母が語った結びという言葉の意味です。祖母曰く、
土地の氏神様をな、古い言葉で結びって呼ぶんやさ。糸をつなげることも結び、人をつなげることも結び、時間が流れることも結び、全部神様の力や。このセリフ、多くの人が、ん?と思いつつ、なんとなく聞き流してしまうはず。実は、日本神話の中で、結びと名の付く神は数多く存在するんです。例えば、神結び、高み結び、枠結びなどなど。ちなみに、枠結びは先ほどご紹介した、水葉の目の神と同様、女神イザナミの尿から生まれたとされる神です。またおしっこの末裔が。さて、結びは元義において、むすひと書き表しますが、これは日本古来の信仰である神道の重要な概念の一つです。漢字に当てはめると、むすひ。むすという字はそれ自体が、うむすから派生した字であり、つまり自然発生を意味しています。日本の国歌でおなじみの、こけの、むすというフレーズ、すなわち、こけむすというのは、こけが自然と発生してくる様を表しているわけです。むすひの日には、神霊の神秘的な働きを意味する、霊という字が当てられています。合わせると、むすひとは、神霊の力が自然と湧き上がってくる状態を指しているわけです。ちょっとわかりにくいかもしれませんが、要はこの世にあるものすべて、天地及び万物を生成する働き、人間の成長も豊穣もまとめて、ゆらゆらっと立ち現れる営みを端的に表しているというわけです。むすひ超すごい。先ほどご紹介した神結びと高み結びの神はもう一人雨の皆か主と合わせて増加の三神と呼ばれています。彼らは日本神話において天地開闢の際に真っ先に現れ始まりの時を告げる現象の神々です。また高み結びは天照大神を岩戸から引き出すにあたって大活躍し、一方の神結びは有名な稲葉の白うさぎの話でスサノオの子孫である大名鞭を蘇らせる働きをしています。こうした点からもムスヒの神は衰えていく魂を再び奮い立たせる力を持っていると考えられています。他にもムスヒの名を持つ神は多く、女神イザナミが生んだヒノカグツチは別名ホムスビと呼びますし、こちらも先ほどご紹介したおしっこの神ではなく、枠結びも豊穣を表す非常に重要な神の一柱です。古代の宗教と豊穣は強く結びついており、稲の収穫や生殖の持つ神秘的な力はまさにムスヒのなせる技だと信じられていたのですね。ムスヒやっぱりすごい。君の名はでは神様の力を表すムスヒと組紐の結びがかけられていることがこの祖母のセリフで表現されているというわけです。4、人々を導く道具、糸の神話的な意味。君の名はの作中では様々な小道具が登場し物語を盛り上げてくれます。中でも印象深かったのはやはり滝くんを導いた組紐ですよね。古来より紐や糸は身近なものであると同時に神話において重要な役割を担ってきました。国は違えどその発想に変わりはなく、ギリシア神話には人を導く有名な糸の伝承が残されています。簡単にご紹介しましょう。神話の舞台はクレタ島にある迷宮ラビュリントス。半牛半人の怪物ミノタウロスを退治するため英雄テセウスは迷宮の奥深くへと踏み込みます。ミノス王の娘アリアドネは愛するテセウスに糸玉を差し出し、これを使ってちゃんと帰ってきてねと手助けします。糸を張りながら迷宮を進んだテセウスはミノタウロスを退治した後無事に迷宮を脱出することができたのでした。まさに愛の糸。君の名はの中でも滝は組紐に導かれるように聖地へとたどり着きました。まさに糸の神話的な象徴性を利用した展開です。また糸はこの世とあの世を結びつけるという役割も果たしています。こちらもギリシア神話で運命の三女神モイライは人間の運命を糸の長さと結びつけていました。三女神のうちクロトが糸巻きで糸を紡ぎ、ラケシスがその長さを測り、アトロポスがそれを切ることで人間の寿命が決まるのです。太く長い人生でありたい。もちろん日本でも糸や紐は神話的な働きを担っており、神社の境内で見られるしめ縄がその典型です。しめ縄は神聖な区域とそれ以外の外界とを区別する役割を果たし、より踏み込んだ言い方をすれば神域を守護する結界であると考えられます。神話の中でもしめ縄は登場し、アマテラスが岩戸から出た後誰も立ち入らないようにするため入り口に張られたと伝えられています。また引き込まられたらかなわんし、他にも蛇のことを朽ちた縄に見立てて朽ち縄と呼ぶ習慣も存在します。蛇は古来最古の神ともいえる神聖な生き物でした。その蛇となぞらえるところに昔の人々が持つ紐や糸への畏敬の念を感じ取れるのではないでしょうか。5、平安時代の性別入れ替わり。元ネタの昔話鳥替え場や物語。
ここでは少し趣向を変えて日本の昔話から紹介しましょう。実は君の名はとある昔話の影響を強く受けており、本作を語るのにどうしても避けては通れないテーマなんです。その昔話とは平安時代に書かれた著者不明の鳥飼婆や物語。鳥飼婆やというのは鳥飼いたいなという意味のどこかのんびりとした印象の古語。鳥飼婆や物語は関白左大臣の2人の子供の性別が入れ替えられるというお話です。左大臣の2人の子供のうち1人は快活で男勝りな女の子、もう1人は内気で女性的な男の子でした。逆だったらいいのにと思った左大臣は男の子を姫君、女の子を若君として育てることにしました。かなり思い切りました。若君の女の子は男装して宮廷に出向いて才覚を現し、姫君の男の子の方も女性として悟空にて出仕を始めました。順調な毎日。しかし若君が右大臣の娘と結婚したところからほころびが生まれます。若君の妻は若君の親友と密通し、夫婦関係が崩壊してしまうのです。さらに女性であるという正体も見破られてしまった若君は、なんと妻の密通の相手である親友と関係を持ち、その子供まで産んでしまうのです。かなりこんがらがったスキャンダル。一方で悟空に入った姫君の方は主君である女東宮に恋をして、最後は男性の姿に戻ります。結局二人とも本来の性を取り戻し、男の子は関白に、女の子は天皇の妃になるという大出世を果たしたのでした。めでたしめでたし。時代を先取りしたトランスジェンダーの物語とも解釈できるこのお話。新海誠監督は影響を受けたと述べていることからもわかるように、人格転移がテーマの一つである君の名はとの類似性が強く見られます。君の名はに関わらず、こうした異性変身譚は現代の様々な作品にも受け継がれています。今後はさらに君の名はを古典とした新たな異性変身譚が登場するのを楽しみに待ちたいところですね。6. ちょっと際どい神秘が宿る口上酒の力。お次は作中の宮水神社の祭事である口上酒について解説していきましょう。作中で三葉が一度口に含んだ米を戻すシーンは非常に印象的。それをためらわずに飲む滝くんもなかなかでした。科学的な話をすると、植物中のデンプンを唾液のアミラーゼで糖化させ、野生酵母によって発酵させるというプロセスからアルコールを生成するのが口上酒の製法。こういった製法は日本以外の国でも見られ、アフリカや中南米といった国々でも伝統的に作られてきました。日本の場合、宗教的な色合いが強く、噛むものには巫女などの女性が特に選ばれていたようです。祭事とはいえ、現代人の感覚からするとちょっと際どいかも。実は日本神話の中にも口上酒に関連したエピソードはあり、最も有名なものはアマテラスとスサノオの受け入れのシーンです。簡単に要約すると、喧嘩中の兄弟である2人の神同士のうち、弟のスサノオの方が身の潔白を証明するために占いをしようと言い出しました。その際、姉アマテラスは弟が持っていた剣を折って噛み、それらを吐き出してみせます。するとそこから、タギリ姫、イチキシマ姫、タキツ姫という三柱の女神が生まれました。この神々は、宗像三女神と呼ばれる女神たちで、交通安全や金運などを司るとされていますが、時に酒の神としても語られることがあります。対するスサノオは、アマテラスの装飾品を噛み砕き、稲穂の神である、アメノオシホミミの御事をはじめとした五柱の尾神を生みます。噛んだものから神が生まれるってどういうこと？と思われるかもしれませんが、稲穂は酒の原料となる穀物なので、アマテラスとスサノオは各々で酒にまつわる神を噛むという行為によって生んだということになります。ここから口上酒の神話に与えた影響が読み取れますね。他にもお酒に関連したエピソードで言うと、スサノオがヤマタノオロチを退治する際にヤシオオリの酒という強い酒を利用した逸話は有名です。また播磨の国不動記の中にも、道主の姫の御事という女神が父親がわからないまま子を産み、酒を用いて誰が父親か占ったという説話が残っています。日本では古来より神に捧げられる酒をおみきと言い、酒造りの神として大物主、また少な彦名の神といった有名な神が祀られています。現代ではお酒は手軽に手に入るものではありますが、神話的な起源を見ると古代人の酒に対する畏敬の念がうかがい知れます。君の名はの中で口上酒が非常に重要な役目を果たしたのもうなずける話ですね。7. 物語を動かす彗星の名、神々の母にして竜、キヤマト。
次に紹介するのは、君の名はにおける架空の彗星であるティアマト彗星についてです。1200年という周期で地球のそばを通過するとされ、作中では10月4日に最接近し、地球と月の間を通り抜けます。この隕石の元ネタですが、ティアマトという名は古代バビロニア神話に登場する女神に由来しています。神々の母にして竜、そして原初の海でもある水神ティアマト。この女神は古代バビロニアの創世女児誌エヌマ・エリシュに登場し、淡水の神アプスーと交わることで、神々の王となる天空神アヌや知恵の神エンキなど、たくさんの神々を生み落としました。しかし無計画すぎたのでしょうか。神々が増えてくると途端に世界は騒がしくなり、我慢ならなくなった夫アプスーは神々を殺してしまおうと画策します。なんたる自分勝手。この謀略はたちまち神々の間で知られるようになり、知恵の神エアは先んじてアプスーを殺すことに成功します。その後エアは女神ダムキナとの間にマルドゥク神を設けます。マルドゥクは通常の2倍の力を持ち、4つの目と耳、火を吹く口、輝く体を持った強力な神です。夫アプスーを殺されたティアマトは神々への復讐戦を行いますが、これを迎え撃ったのが武闘派のマルドゥク神。天空神アヌから授かった4つの風を使ってティアマトを撃退し、原初の神殺しを達成するのです。さらにマルドゥクはティアマトの死体を2つに引き裂き、天地や星々などを創造したと伝えられています。実の祖母相手に容赦がない。では作中で重要な働きをする彗星になぜティアマトの名がついているのでしょうか。一つは2つに引き裂かれ世界が創造されたという点。作中でもティアマト彗星が2つに分裂してしまったことで、糸守町は隕石に巻き込まれてしまいます。作中の重要なキーワードの一つ、片割れとも関係していますね。もう一つはティアマトが海の女神であるという点。君の名は水にまつわる神や神話が多く含まれています。その点ではティアマトはまさにふさわしいように思います。ちなみにかつて火星と木星の間に第5惑星ティアマトが存在したというぶっ飛んだ話の影響を受けているという説もありますが、おそらく眉唾です。8愛ゆえの奇跡、川が象徴する異界への旅路。もう少し日本神話に踏み込んで君の名はの魅力に迫ってみましょう。次にご紹介するのは、主人公の滝がクレーターにある御神体へと赴く際に小川を渡るシーンです。三葉の死を覆すため滝が奮闘する場面ですが、この時川を渡るという行為自体が非常に神話的であると言えます。川は神話的には生活空間とそれ以外を区切る境界の役目を果たします。四岸と彼岸を分ける三途の川もその一つですね。つまり君の名はで滝は小川を渡ることで境界の向こう、すなわち異界へと向かっていくのだと解釈できます。実は人の死を覆すために異界へと赴くという構図は洋の東西を問わず神話には馴染みのあるパターンと言えます。日本神話の場合、尾神イザナギの黄泉の国巡りが該当します。女神イザナミは火の神火の家具土を生んだことで大火傷を負って死んでしまいます。夫のイザナギは怒り狂い、戸塚の剣で火の家具土を切り殺した上、愛する妻を連れ戻そうと自ら冥界である黄泉の国へと向かっていくのです。ある種自暴自棄。黄泉の国で亡き妻を見つけたイザナギは、戻ってきてはくれないかと頼み、イザナミの方も黄泉の国の神々に相談してみるので、戻るまでは絶対に門を開けないでくださいと答えます。しかしこらえしょうがないのは男の性分。イザナギは待ちきれずに扉を開けてしまい、そこで亡者と化した醜い妻の姿を目の当たりにするのです。だから言ったのに。醜悪な姿を見られたイザナミは当然激怒します。逃げ出した夫イザナギを殺そうと次々に恐ろしい追っ手を差し向けました。イザナギはどうにか黄泉と現世の境界である与物平坂まで逃げ、そこでかつて愛した妻イザナミと日本最古の離婚をします。こうした冥界下りの神話は世界各地に存在しており、最古の文明が起こったメソポタミアにおいてもイシュタルの冥界下りという伝承が残されています。イザナギとイザナミの場合は結局物別れに終わりましたが、君の名はでは無事滝が三葉を救い出すことに成功しました。愛の深さゆえと言えそうですね。9、二人が再会を果たした聖地。ラストシーンに映る菅神社。最後に君の名はの終盤のシーンに注目して解説を終えることにしましょう。物語から数年後、滝と三葉が互いを探しながら街をさまよう場面があります。そして映画のキービジュアルにもなっている階段で二人は念願の再会を果たすのです。感動。その現場は東京都新宿区四谷に実在する東京四谷総鎮守菅神社の階段です。ちなみに最寄り駅は JR 中央線快速総武線各駅停車の四谷駅、地下鉄では丸の内線四谷三丁目駅となっています。
菅神社ではスサノオノミコトやウカノミタマノミコトをはじめとして様々な神が祀られています。主祭神であるスサノオが京都の祇園社の祭神である御頭天皇と集合していたことから、かつては四谷御頭天皇社、稲荷山宝蔵院天皇社などとも呼ばれていました。当時の境内には不動明王や秋葉権現、コンピラ権現といった神仏をはじめとし、徳徳神などの陰陽道の神まで祀られていたと記録されています。神様のテーマパークや明治維新後の神仏分離令により現在の形に落ち着きましたが、今でも天皇坂、天皇横丁などの地名は残っており、当時の名残を感じさせてくれます。またこの菅神社という名前も主祭神であるスサノオの伝説に由来しています。ヤマタノオロチの討伐後、クシナダ姫を妻とした後、出雲の地へと赴き、すがすがしいと感じる土地を発見したことから、菅という名をつけて宮を作ったと伝えられています。まさかのダジャレ。その宮ではスサノオとクシナダ姫が結婚生活を送りました。そう考えると2人の男女が運命的な再会を果たす場所にふさわしいですね。さらに詳しく作中に出てきた現場について調べてみると、三葉が駆け上った坂は東福院坂、滝が通った分かれ道は宝蔵寺前、どちらも菅神社のすぐ近くです。映画公開当初は聖地としてファンでごった返していましたが、ブームが落ち着いた今こそ改めて君の名はの現場を訪れてみてはいかがでしょうか。10、色あせない傑作、現代に受け継がれた神話の力。日本中に一大センセーションを巻き起こした傑作映画君の名はを深掘りしてみると、世界中の神話で彩られていました。 SF 青春ラブストーリーの面ばかりが注目されがちな本作ですが、神話を紐解いていくと、いかによく練られた設定であったか、その緻密さに感心してしまいますよね。だからこそここまで多くの人々を引きつけたのではないでしょうか。新海誠監督すごすぎる。名作の裏には神話伝承のモチーフが隠されていることが少なくありません。当チャンネルでは今後も神話を通して名作の魅力に迫っていきます。先日公開したばかりのスズメの戸締まりにも注目したいですね。高評価、コメント、チャンネル登録、通知のオンをお願いします。それではまた。